コメント読みのコーナー、パチパチパチ。2人の実況を見てマイクラが欲しくなったし、もっとゲームが楽しくなった、だって。うわ、もう最高の褒め言葉だね。嬉しいね、俺らもゲーム好きだからね。うん、やっててよかった。みんなで楽しもう。皆さんどうもパチシューです。チャ。皆さんどうもシエルンです。チャ。あれシエルン、ま、なんかニュースだ。ニュース速報です。隣村でゾンビが大量発生しています。近隣の方はお気をつけください。見た？今のニュース。隣村って名前だったんだ、隣の村。そうだね、俺らのパチエタウンの隣のさ、橋渡ったところにある村。ゾンビが大量発生。大量発生してるから、ちょっと助けに行けるかな、間に合うかな。武器ある？あるよ。あそこの村人さんさ、すごくお世話になってるからさ。そうだよね、助けに行こう。よし、助けに行こう。よし。なんだかんだゾンビが怖いなと思う人はチャンネル登録と動画の高評価お願いします。まーす。急ごう、間に合うかな。どうだろう、まあでもすぐ近くだからね、隣だから。いや、そんな鼻歌歌える感じの状況ではないけどね。ゾンビゾンビゾンビを倒す。さあ来たぞ、パチシエ様の通りだい。そんな感じだったっけ俺ら。ふっ、助けに来た、助けに来たよ。いる。助けに、あれあれ、誰もいない。ゾンビいないじゃん。村人も一人もいなくない？避難してるんじゃない？いる。いますか？いないな。あ、こっちもいない。いない、誰もいないな。いないじゃん。手遅れだったのかな。え、でもゾンビもいないね。ゾンビもいないよ。でも待って、何？なんかいる、シエル。どこに？ゾンビだ、ゾンビ。どこ？ここに。あ、倒さないと、シエル。ダメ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 。なんで？だってゾンビだよ。いや、ダメ、何もしてこないし。見て、顔見て。こんな子、パチくんできるの？でもゾンビだし、生き残りなんじゃないの？多分生き残りだね、置いてかれたんだと思う。他のゾンビは死んじゃったのかな？いや、死んだかどうかわかんないけど。でも村人がいないんだからさ、撤退したんじゃないの？逃げちゃったのかな？でもゾンビは倒されちゃって、みんないなくなって、この子だけになっちゃった。ダメダメダメ。でもダメ、やだ、守るの。分かったけど、どうすんの？育てる。育てる？ゾンビをどうやって？どうやってって、愛情込めて育てるんだよ。いや、まあそれは、まあどうやってって、みんなどこの母親だって一からなんだい。じゃあ連れて帰るってこと？私と一緒にお家に帰らない？ほら、意思疎通ができるの？いや、でもな、責任は私が取るから。そのうるうるした目で見られるとな。うるうるしてんな、目がかわ、ちょっとかわいいな。まあ、お願い、マジコ、お願い。わかった。じゃあ、でも何かあったらすぐ倒すからね、俺。なんかないようにする、大丈夫。わかった、じゃあ連れて帰ろう。じゃあこっちだよ、お家はこっち、おいで。行こう。あー、ゾンビを可愛いって思ったの初めてだ。可愛いけどね。ちょっと緑色の姿した子供だよ。ゾンビじゃん、これ噛まれたら俺ら一発アウトだよ、シエロン。ゾンビくん、ストップ。言うことは聞くんだ。今から一緒に生活するけど、私たち人間のことは噛んだり怪我させたりしたらダメだからね。これはうなずいてる？落ち込んでる？考えてんのかな？大丈夫？守れる？不安になってきた。いや、俺も不安だわ。大丈夫？行こう、じゃあゾンビくん。名前つけないの？名前がわかんないからさ、名前はあるのかな？あ、わかった、パチくん。何？ちょっと文字書けなかったらあれだけど、もし書けるとしたら名前書いてもらったらいいんじゃない？そうだね。ペン渡してみなよ、シエル。うん。あ、そこ、ストップ！ストップ。ここだよ、お家ここ。シエルんちはこっちだから。おいで。あ、いいじゃん、意外といい子だな。ゾンビくん、こっち来て。ここ白いでしょ、床が。お姉さんがペンをあげる。だからここに名前があるなら書いてほしいな。書けるかな、パチくん。そうだね。でも書こうとしてない？本当だ、書こうとしてる。シエルん、書けたみたいだよ。これで終わり？あ、終わりだって。ゾン
ゾンくん。ゾンくんっていうのか。ゾンビのゾン。ゾンビのゾンくん。かわいくない？私の名前はシエル、こっちはパチシュー。よろしくね、ゾンくん。よろしくだって。よろしくお願いします。かわいい。かわいいな。かわいいな。私この子大切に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 育てるね。まあ分かったよ。じゃあシエルが責任取るってなら俺はもう何も言わないよ。うんうん。あれ、ゾンくん泣いてるよ。シエル、え、大切にされたくなかったってこと？いやいやいや、違う。お腹空いてるんじゃないかな。もうこんな時間だしね。ゾンくん、ご飯の時間にしよう。パチくんも。そうだね。ゾンくんこっちだって。何食べるのかな。肉じゃない、やっぱり。お肉か、お肉切らしてるな。肉、俺取ってくるよ。狩りに行ってくるってこと、こんな時間に。じゃしょうがないじゃん、だって。危ないな。危ないから。なんかくれんの？松明。意外と大したものじゃなかったな。いや、なんで、危ないよ。暗い夜道は危険だからな。だってそんな立派な剣あげたでしょ。じゃあ行ってくるね。うん、気をつけてね。お肉いっぱい取ってきて。わかった。よし。でもゾンビって動物の肉食べるのかな。まあいいや、とりあえず牛を、よし、牛倒した。あとはもう一体牛倒しとくか。よし。いやでもな、今襲ってきたらどう、大丈夫かな。シエル心配になってきた。早く、あと豚を一匹倒して。よし、これでもう帰ろう。シエル大丈夫かな。うわー、シエル心配だな。ちょっととりあえず急いで帰ってきたけど。シエル、ただいま。大丈夫？何やってんだよ、ゾンくん。おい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 、やめろやめろやめろ。おい、なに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 、やめてよ。なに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 、え、なになにって襲われてたじゃん今。違うよ、足くすぐりごっこしてたんだよ。なんだその遊び。笑ってくれるかなって、私ばっかり笑わされてたけど。おお、いや、そしたらシエルンが足くすぐられごっこだよそれ。楽しかった。まあ楽しいかと、心配して損したわ。楽しかったね。あ、シエルン、ほら、はい、例の、お肉お肉お肉、はい、やったね。じゃあ待っててご飯作るからね。お腹すいたでしょ、ゾン君。お腹すいたって。できたよ。できた。うん、パチくんも食べなよ。うん、あ、ゾンくんもう座ってんのか。そうだ、いい子でしょ。行儀いいな。はい、本日のご飯、お肉だよ。おー、すごい。ゾンくん特別にこっちのお肉もね。これ何の肉？取ってきてくれたやつ。こっちステーキが牛肉で、そっちが豚。じゃあ食べよう。うん、いただきます。いただきます。ふんふん、うまい。うまい。よいしょ。久々のお肉おいしいな。おいしいね、シエル。ごちそうさまでした。あれ、ゾンくん食べないの？お肉食べない。ゾンビって肉食うよな。人間の肉しか食わないのか。その恐ろしいこと言わないで。それだったらとっくにやられてるよ。あ、また泣いてる。やっぱお腹空いてるんだよ。あ、わかった、まだ赤ちゃんなんだね。ミルクだ。ミルクか。ミルクだ、ミルク。ミルクはあるよ。あるの？うん、ミルクはある。あ、よかった。ミルクどうぞ。あ、飲んだ飲んだ飲んだ飲んでる。よかった、よかった、よかった。じゃあこれで泣き止むかな。ゾンくん、まだ泣いてる。どうしよう、どっか痛いのかな、苦しいのかな。トイレでもない。トイレじゃないな。匂い嗅がないでよ、お尻の。どうしよう、どうしよう。パチくん、何決めた？ゾン君を人間に戻す薬を開発する。人間に戻す薬？うん、だってさ、ゾンビって人間だったでしょ元は。そうなのかな。でも大体はそうなんじゃないのかな、うん、まあそうだよね。うん、そうだから、もうなんかちょっとよくわかんないけど、とりあえず人間にするの。いや、わかった、シエルンがそういうなら。だからお世話頼んだよ、うん、あ、俺が世話するの？うん、ミルクはでも飲んだからさ。まあ見とけばいいね。それでお腹は、うん、うん、膨れると思う。おな、ずっと泣いてるけど、これ飲んだ分のミルクの水分全部出ちゃってるよこれ、シエル。あ、じゃあ次から次にね。あ、ミルクちょっと待ってね。ミルクと、あとパチくん、パチくん。何？でもさ、私たちの言葉はちょっと理解してたじゃん。そうだね、こっちの疎通は取れるんじゃない？うん、こっちの疎通は取れるよね。あ、合ってるのかそれ。こっちの言葉は通じるんじゃない？これミルク、うん、これ、遊んであげて。あ、トランプか、いいじゃん。ちょっと私はこもるね。わかった。頑張るさん、ママ頑張るさん。
パチくん。パチくん。できた？多分ね。すごいね、一瞬でできたの。一瞬じゃないだろ、もう夜中だよ。さらに夜中になっちゃったもんね。あー、これ飲んでくれるかな。それがゾンビを人間に戻す薬ってこと？うん、多分ね。まあそっか、実験してみないとわかんないもんね。じゃあそれその子に飲ましてあげなよ。これミルク風味、キウイ味のミルク風味。いっぱい味あるね、キウイ味のミルク味だとね。キウイ味のミルク味だからこれ。なんか悩んでる？悩んでる？なんか悩んでるよシエル、なんで飲まないんだろう。え、なんでだろう。人間に戻りたくない。戻りたくないってこと？そんな、でも人間の方が多分楽しいよ。え、でもシエルん？この子、もしかしたら生まれた時からゾンビなんじゃないの？こんなに赤ちゃんでゾンビって。確かに、これが幸せじゃないかもしれない。もしかしたら人間に戻ることが幸せじゃないのかもしれないよ、この子にとって。生まれた時からゾンビってことは、お母さんがいる？お母さんがいるんじゃない？ゾンビはゾンビのままの方がいいんだ。そうかもしれないね。人間に戻そうっていうのは私のエゴだったんだ。泣いてたのはもしかしてじゃあお母さんがいないからじゃない？気づいてあげられなくてごめんね。お母さん探そう。お母さん探す？ダメなの？いや、いいよ、もうシエルンが言うなら。だってゾン君の幸せが一番でしょ。ゾンビだからとか人間だからとか関係ないでしょ。うん、そうだね。ゾンビママ探しに行く。ゾン君、ママ探しに行くのはどう？やっぱりそうだったんだ。じゃあお母さん探しに行こう。行こう。よし、じゃあとりあえず行こう。行こう。あては、さっきの村でしょ。よし、行こう。よし、着いたね、シエルン。うん。なんだこれ。ゾンビじゃないの？なんかでもゾン君と見た目が違う。これねえ、この村のゾンビこいつらにやられたんじゃない？そっか、そういうこと。ゾン君、あ、じゃあ隠れてたのか。よし、じゃあ俺らで倒そう。え、ちょっと待って、隠れてて、ここに隠れてるんだよ。よし、行こう、倒すよ。よし、倒せよシエルン。うん、ゾン君をいじめるやつは許さないぞ。私がやるからな。ダメ、こっちに来ちゃダメ。ゾン君を守るぞシエルン。こっちに来ないで。よし、うん、ああ倒したね、シエルン。倒したんじゃない？倒した。よしよしよし、よかった。ゾン君は？ゾン君、よし。ゾン君、ゾクいるかな？ゾン君、お待たせ。いないじゃん。ゾン君どこ行っちゃった？やられちゃった？嘘でしょ。探せ。ゾン君、ゾン君いる？ゾン君どこ？お？金の音がする。あ、いたゾン君、心配するでしょ。どこにいたの？もうここにいたの。なんか示してるんじゃない？金？こっから先西ゾン君、こっから先西って言ってるの？なんでだよ。よし、じゃあ西に向かおう。わかった、西に向かおう。シエルン、なんかここら辺雰囲気ちょっと違うね。そうだね、拠点みたいになってるね。なんかあっちになんかいない？あ、シエルン、ゾンビがいる。倒さないと。やばいやばい、やられちゃうよゾン君。あ、もしかして倒しちゃダメってこと？仲間なのかな。お母さんはいないの？この建物の中にいるのかな。襲ってこないね。ゾン君を守ったからかな。そうなのかな、ゾンビってそんな知能あるんだね。そういうゾンビもいるのかもしれないね。うん。あ、お母さん、もしかして。あ、よかった、お母さんいたんだね。よかった、生きてたんだね、お母さん。よかったよかった。じゃあシエルン、もうお別れしないとだよ。うん、ゾン君も泣いてるけど。うん、でもしょうがないよシエルン。ゾン君は多分生まれた時からゾンビで、お母さんと一緒にいるのが一番の幸せなんだよ。ゾン君、ちょっと考える。ゾン君、ちょっと一緒にシエルン説得しに行こう。ゾン君が元気じゃないと多分シエルンもお別れするの嫌だって思うから、元気で行こう。黄昏れてるねシエルン。やだな、いたずらされてるよ。バイバイだねゾン君。お母さんの方が幸せだよ多分。そりゃそうだ。
シエルンとも楽しかったよね、ゾンくん。よかった。あーね、バイバイゾンくん。元気でやるんだよ。はぐれちゃダメだよ、今度は。もうはぐれないようにね、ゾンくん。いっぱい食べて大きくなるんだぞ。歯磨けよ。ちゃんとお腹隠して寝るんだぞ。風邪ひくなよ。寝るのかな、ゾンビ。どうだろうね。バイバイゾンくん。バイバイ。あー、おかげで来てるマジか。バイバイゾンくん。あれ、ちょっと。ゾンくん、帰ろうか。帰ろ。あれ、あ、ちょっと、ゾンくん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 。パチシューのゲーム屋さんはご覧のスポンサーの提供でお送りいたしました。出演者の情報は概要欄を確認の上、フォロー、チャンネル登録よろしくお願いいたします。